思わず口角が上がる動画。作りました。もうちょっと。あと少し。よかったねー。大迫力ね。もうちょっと寝かせてよ。チャドル猫。おっさんかよ。もうお仕事終わり。僕と遊ぶ時間だよ。綺麗にしようね。映画鑑賞の夜。忍者